ごきげんようです。植草陽です。今日も始まりました陽チャンネル。でも今日はちょっとですね、趣向を変えまして、ここ最近ちょっと趣向を変えることが多いんですけれども、素敵なゲストをお呼びしました。それではご紹介いたします。 DJ の沖さんです。どうもはじめまして、 DJ の沖です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。DJ さんなんですよ。で、私がとても大好きな DJ さんで、今日出演していただけるんですかって言ったら、いいよって言ってくれたのでずずしくお呼びしてしまいました。お忙しい中すいません。いや、どうでもない。書き入れ時間にすいません。でですね、なんで沖さんをお呼びしたかっていうとですね、今までパイプの話を私はずっとしていて、パイプにはまあいろんな職人さんが来て、手先を使って物を作るっていうのは尊いなというお話をずっとさせていただいたんですけども、多分職人さんっていうのはどの業界にもいらっしゃるんだろうなと思って、それで多分 DJ さんっていうのがきっと音の職人さんなんではないかと、こう素人なりに考えたわけです。なるほど。どうなんでしょう、その辺って。まあそうですね、やっぱり DJ は音、まあ職人ですね。やっぱり徒弟制度から始まってるもちろんそうです。板前さんとかで今はちょっと時代違いますけど、僕らの頃はそうです。見習いっていう期間がありました。あ、そうなの。あります。それ話すとね、話すと結構長いですけど。あ、そうなの、はい、じゃあ美容師さんとかああいう感じで先生についてみたいな時間があるってこと。そうです。弟子にならなきゃいけない。そうなんだ。オーディションもありました。そうなんだ、はい、ということらしいです、皆さん。で、今バックにかかっているのは沖さんのオリジナルの曲なんですか。そうです、未発表です。あー、すごい、はい、未発表でいいの。そう、いい、いや、いい、大丈夫、はい、大丈夫、大丈夫です。で、DJ さんって何、曲を作ったらそれって売るの。あ、売りますね。普通は、うん、まあ、ちょっと、なんて言ったらいいのかな、うん、DJ っていうのは、日本で言うと、うん、人の曲をかけて、つないで、盛り上げる、踊らせる、踊らせるっていう形なんですけど、うん、はい、今の、例えば、うん、でかいフェスとかに出てる外人の人、うん、方々なんていうのは、もともと DJ じゃないんですよ、はい、だから名前がないんですよ。 DJ なんとかっていうのがいないんですよ。全部名前だと思うんですよね、多分。あー、そうなの。だから DJ っていうのがなくて、例えば俺だったらオキになっちゃう。うん、なるほど、うんうんうん、でクリエイターから来てるんで、うん、自分で曲を作ったら、うんうん、じゃあそれを、うん、じゃあ歌もなければ、うんうん、例えば音だけであれば、ね、はいはい、披露するところがないん で、後から DJ を覚えて、はいはいはい、でプレイする場をもらって、だら曲のプロモーションを やりに世界回ってる。そういうことなんだ。イメージですかね、基本的には。それをサイトで売ってる。アルバムももちろんありますし、よくアルバム作ってる人いるよね。だから、ああいう人たちは僕らとプレイズやらの料金も違うんだ。あ、それは初めて。あ、ごめんなさい、私クラブにちょろちょろ顔は出しておりますが音楽業界とか DJ 業界とかクラブ業界とかさっぱり分からず、勝手に行って勝手に遊ばせていただいているので、ね、あんまりね、お客さんと DJ について語ることもね、ないよね、クラブの中ではないんで。まずクラブに連れてってくれた友達が、お酒が好きで踊りが好きで音楽が好きだったら楽しめるよって言われたんですよ、はいはいはい、だけど私どれも当てはまらないお酒飲まない。そう、お酒飲まないしで踊りも踊ったことないし、で洋楽も聞いたことがないし、せいぜいマイケル・ジャクソンぐらいなので、知ってるのはね、はいはい、うん、なのでこれで一体私は楽しめるのかなと思ったらって言ったら、あの爆音にやられまして、あ、頭真っ白になるじゃない、うん、ね、何も考えなくて済むじゃん、ね、うん、それで多分気持ちが良かったんだと思うんですよ、はいはいはい、それで通わせていただいてるんですけど、と言っても別にね、コロナ前までは週1で行ってたけど、うん、今は本当に沖さんのイベントだけ月1で、はい、うん、六本木マハラジャの第3木曜日に沖さんが主催なさっているイベントがあるんですよ、はい、
でそこに私はお邪魔をするっていうのが毎月1回の、まあ、夜遊びタイムになってるんですけれども、あれは沖さんがマハラジャという箱を借りて自分で運営してるんですか？まあ基本的には、まあ、曲がりをしてるんですけど、うん、まあ、マハラジャも一般営業中にイベントの野望だけ僕の野望になるっていうだけなんで、もちろんマハラジャの一般のお客さんも来られるし、あの僕らのイベントのお客さんも、あ、そうかそうかそうか、だから僕らのイベントだけで借り切ってるわけじゃないんで、一般の人が入れないとか、そうじゃない、そうだね、マハラジャの中で野望がマハラ、その日はマハラジャではなく、マハラジャイベントではなくて、僕のそのロキパーティーっていう、まあ、そのイベントでなんですけど、ロキパーティー今日やってますよ。そうかそうか、まあ、みんなそうなんですね、曲がりをして、その間で自分たちで DJ を集めて、で勝手にやる。で何時から何時までって結んで、そこまでやる。あ、そういう風になってんだ。そうですね。あ、じゃあ沖さんが回す前とかに若い子たちが回してたりとかするじゃないですか。沖さんの後だね、大体ね。まあそうですね、うん、ああいう子たちっていうのは沖さんチョイスなの？そうです、そうです、うちのメンバーしかやってないです。全員もちろん、だから俺の前回そう、だからうちがスタートしてからマハラジャがオープンするんです。あ、なるほどね。前にマハラジャで何かやってるわけでもなく、はいはいはい、そういうことね。うちらがまずやっと、うん、じゃあスタートって始めましょうって始めてから、終わるときは基本的にうちらは早く閉めちゃうので、うんうん、マハラジャがやっぱりやってる時間があるので、うん、マハラジャの DJ に代わって引き継いで終わる、うん、ああ、そういうふうになってる。一番最後だけ、ったことないから、一番最後はそうなる。うちらのメンバーがやる時間っていうのは決まってる。ではさ、そのさ、沖さんのメンバーってどういう人たちなの？沖さんにのいわゆる弟子、お弟子さんたち、まあ、弟子もいますし、うん、かどっか行ってなんか初めてなんか機材触りましたとか、はいはい、いう交流会みたいなイベントにちょこちょこ顔出すの。そこで、うん、面白いな、育ってみたいなったらピックアップしちゃう、うん、それで徹底的に教えるの？で出しちゃう。機材がやっぱりマハラジャとかと同じような機材があるっていうのがあるので、そこで集まって、何か集まったら集めて、まあ、あの練習会みたいな言い方をしてて、どんどん先輩が出てくるので、今度これじゃなくて先輩が後輩に教えていくみたいな、だからするとあのアットホームな雰囲気になる。だからうち結構メンバー見て仲いいと思う。ああいう感じになってくる。なるほどね。初めましてで DJ やると緊張しちゃうし、なんかアウェイ感があるんだけど、うんうんうん、入る前にもう知ってる人たち、飲み会みたいな感じでずっと集まってるんで、だからデビューはデビューなんだけど、うんうん、知らない人がいる中でのデビューって基本的にはない。なるほどね。まあ、誰かが身に守っててくれてるなっていうのが、それがまあこれでなくても、うんうんうん、そういう若い子たちが、ね、近い年齢が近い人たちがいいかなと思って、みんな集めて、もうデビューしてる人とかレギュラーで回してる人も呼んで、うんうん、その、まあ、これからデビューしようとしてる人を教える。なるほど、いろいろとやっぱり DJ には DJ の世界というものが、業界のなんかしきたりみたいなのがある。まあそうですね、ありますね、やっぱり ね。でもさ、そんな中で沖さんはなんで DJ になるのか。最初に、もう音楽はずっと洋楽が好きで、18、ここ3年生の時から機材を買って、家でまあ、レコードも買ったりして、はいはい、で当時ラジオとか聴いて、うん、あこういう風に曲と曲って変わるんだ、まあ俺家でやってて俺のうめえんじゃないかなとか勝手に勘違いをして、うん、で結局その会社入ったんですよね。会社なんですね。そう、会社なんです。会社なんですか？何か会社？ DJ の会社？会社なんです。厚生年金で社保ですよ。へえ、まあ一応それに入るまでに、うん、DJ やりたいなと思ったけど、うん、DJ を知らない、うん、DJ の人、うん、そしたらたまたま新しいディスコがオープンします、うん、まあ、今でいうクラブですよね、うん、だから六本木にオープンですよ、うん、プロムウェイにスタッフ募集って、うんうんうん、で勘違いして、うん、DJ 募集かなと思って、うん、電話をして受付の人が出て、うん、それで、すいません DJ やりたいって、うん、スタッフ募集って書いてある、うんうん、何年やってますか、うん、やってないです、うん、現場では、うん、どこでやってますか、家でやってますよ、うんうん、完全に舐めた、
今で言ったら、うんうんうん、家でやってること誇りの持ってた人だから、はいはいはい、周りになかなかその機材持ってやってた人っていうのはなかなかいないから、それでいい機材を買って買ってこういうやつでしょ、こういうなんかやるやつでしょ、趣味でやってたんだけど、うん、やっぱり DJ やりたいなと思ったら手がないので、うん、ただたまたま声優にアルバイト調査で電話したら、うん、笑われちゃって、うん、家でやってますよ、うん、すごい自信持って言うから、うん、俺はそうだと思ったら根拠のない自信があって、だって現場でやってる人をね求めるから、うんうんうん、キャリア何年ですかとか言われたって、だからそしたらたまたま運が良くて、うん、その横に、うん、その DJ の会社のトップの人がいて、変わってくれて電話、うんうんうん、で何家でやってるんだって、うん、でなんか真剣にやってみる気があるか、うんうんうん、見習いとして入ってやってみたいかって、はいはい、俺はいいと思って、何のことか分かんないけど、とりあえず行きますって言って、うんうん、その人が繋いでくれて、六本木の会社で、もう全然分かんなくて、うん、1個の店だと思ってたから、なんか見知らぬ店にいきなり案内されて行って、うん、でそこに DJ さんがいて、うん、でとりあえず後ろにいて、うん、まあなんかノートをかけて、うん、レコードをかけてるから、うん、レコードを1回かけ終わったらしまうのが俺の係、うん、でしまう時にここに書いてあるから、うん、アーティストと書いてある、うん、それをひたすらノート書いてこうしまう、でまた DJ さんがレコードを買って取るんで、うん、買ってくれとは頼まれないんで、うん、取ってそれをかける、終わった、はい、じゃあ例えば磨いて、はい、書いてしまう、これを12時間やった、うん、夕方5時から朝5時まで、いわゆる瀬取りみたいなこと言わせた、そう次の DJ さん来た時に何かけたって見せるような感じ、まあもうあと勉強のため曲を覚えるっていうか、まあ機材の触り方はまず教えてくれたり、後ろで見ながら、あ、ここを上げたら音が鳴るんだっていうのは自分で発見してくる、だからまあそれでずっとやってて、3ヶ月ぐらい経ってオーディションやる、うん、まあそこら、まあ、触ってるんで、うん、ちゃんとしたプロの DJ になれるか、うん、オーディションをやる、でオーディションもその会社の中のオーディションってこと、そう、偉い人がそのお店に、俺が普通に DJ をやってる時にいつ来ていつ帰るかも分かんない、うんうんうん、お偉いさんがいっぱい来る、はいはいはい、で俺誰がお偉いさんか分からないからお客さんだと思いながら普通にプレイしてて、うんうん、いつの間にか帰ってるっていうのをやって、そしたらもう多分帰った後だったのかな、合格だよって言われて、そっけなくでプロになる時に大学生だったんで、うんうんうん、で学生のままプロで社員になることっていうのが株式会社の社員なので、ちょっと不可能だって言われて、うん、そこで中退して就職した。ああ、そうかそうかそうか、なるほどね。親子もなんですけど。なるほどね。じゃあそのクラブもその会社が運営してるってこと、経営してるってこと。あ、そう持ち物です。昔は50店舗ぐらいあって、でだんだんね。クラブがディスコ部分がなくなってて、ベルパールができた頃にほぼその会社のディスコっていうのが今でも残ってるところがあるんだけど、そういうふうになってんのクラブって、今は違いますね。今はそのクラブの例えばマハラジャだったら、マハラジャはマハラジャってそういうオーナーさんがいるんで、その人が持ってる、うん、まあ、で店長さんがいてみたいな、ね、そうです、うん、そういう野望をみんなが持ってる。昔はそのディスコ の、まあ、その会社であれば、うん、そこの店の店長であってもその店長とかオーナーがいない、オーナーが上に会社にいるから店長はいるけど、うん、雇われ店長みたいな、その人のお店ではなかった、うん、そういうことだね。会社の持ち物の中でいろんな移動されたり、店長が移動したりバーの人が移動したり DJ さんが移動したり、皆さん、まあ、当然厨房とかもあるから名前もいるようになったりするし、そうなんですね。そうです、そうです。飯が出る店なんですね。それでじゃあそっから奥さんの場合はその会社を辞めて私たちで言うところの独立をするってことなんですか。あ、そう。会社がなくなっていくので、
会社がなくなったんだ。だから潰れちゃったわけです。はいはいはい、例えばディスコも人が入らなくなれば、あ、そうですね、家賃も払えない。だから店を一個一個減らしていくと、うん、DJ だけスタッフも何も余っちゃう、余っちゃって行き止まなくなっちゃって、なるほどね、うまく入れる人はうまく入っていくけど、うん、やっぱりもう DJ で枠がないってなれば、うん、やめた方がいいかなって。一回やめて、うん、その会社を辞めて、で独立系の DJ さんになって、個人でフリーランスっていうことだよね。そうそうそう、はい、お金でやってる人は多分あまりいなくて、うん、どっちかというと出れる喜び、あ、まあ DJ やって楽しいから、あ、まあそのお金もらえなくても、うん、じゃあ他に職業を持ってて、もちろん趣味ですか。あ、そうだね、でもそういう人そうだよね、趣味なんです。そうだよね、だから趣味サーフィンとか趣味草野球と一緒なんです。そこに DJ っていうのが入り込んじゃった。ただ基本的に週末にイベントが多いのは、皆さん土日が休みだから。ああ、そうかそうか、そう平日は基本的に仕事なんで、仕事をやってて、夜中はできないとか、次の日仕事があるから、うん、でイベントだったらうちの時間帯みたいに、ああいう11時頃で終わるイベントであれば、まあ帰ってくれて次の仕事、そうなんだけど、夜中2時までやりますとか、そういうイベントだと基本的には、だからうちの方でも、まあ、仕事が終わってから入りは入ればいいよって言ってるし、あ、そういうことね、休みを取れとかそういう強制もしてないし、その分事前に連絡もらってれば、ああいう時間帯を俺が決めてくるんで、タイムテーブルっていうのを決められるんで、あ、だからそういうふうになってるのか。そうです、だから早い時間来れるのって、まあうちでいうと2人ぐらいしか、2人か3人ぐらいしかいないんで、そうか、俺らがフォローして先に回してる。そうだね、そういうこと、いないんですよやる人が。若手の前座やってるような感じそうだよね、奥さん早いもんね、いつもね、オープニングとかやるでしょ。あ、でもあれですもんね、ロキパ行くと若い子たちがお友達呼んでもう盛り上がってるもんね、結構ね。まあそうですね、はい、うん、いろいろ平日でもね、平日でもね、あの、こう言ったらなんですが年齢層が若返ってきましたよね。まあね、なんか最近ね最近ね、やっぱ若い人も、若い子グループと私たちグループみたいなので、こう、分かれちゃったんですね。馴染んでください。入ってるから、あそこ、なかなか俺でも入ってきづらいから。若い。若い子たちがキャーってやってるところに、こう、おばさんたちが横でこう。みんな引いてみてるもんね。引いてる。ああいう光景求めてないんですよ。一緒になってこう、騒いでほしい。で、なんか今日ほら、DJ のお話をいっぱい聞いちゃって、沖さんの音全然聞けてないじゃんっていう方もいらっしゃると思うんですよ。BGM にはずっと流させていっぱいいただいてるんですけれども、きっちりきっちり沖さんの作品を聞きたいという方は、まず2月の16なの、今月は。2月の16日の木曜日の6時半ぐらいから。6時半から、まあ、11時。ね、そうなんですね、そうなの、そうなの、てっぺん回るまでには解散なんですよ、沖さんたちって。なので、すごく健全な地球に優しい、地球に優しい、ね、SDGs だからね、そうですね、 SDGs だ、そうです、本当に地球に優しい。そうで、2月16日に沖さん主催のパーティーのロキパというのが六本木のマハラジャで行われます、はい。それはその日によってその沖さんが回す時間っていうのは変わっちゃうんだけれども、そこに行ったらいわゆる沖さんのチームの方々が若い方から結構沖さんよりも年上の方までね、はい、回しているイベントがありますので、ね、もしよろしかったらそちらにも遊びに来てください。それとあと沖さんの音が純粋に聞いてみたいという方は、URL を貼っときますので、そこに飛んでいただけると沖さんの作品が無料で聴けるんです。無料です、ミックスクラウドっていうタイトルなんです。あ、まあ、DJ 沖でもしも検索してもらっても、うんうん、多分出てくると来るか、携帯からやるとなんか変な登録しなきゃいけないんですけど、でも無料なんで、うんうんうん、DJ 沖は普通に DJ に、OKI で、はい、検索していただければ出てくると思います。はい。